で、1番、大きな甲賀際中堤に隣接し、約6200平方メートルの曽根の池を含む約21800平方メートルの公園。戦国時代の武将、稲葉一徹の居城跡で、広い駐車場があり、芝広場や針尾池、釣りができる曽根の池、さらに隣接して、桜並木が、壮大な輪中堤、サイクリング道や史跡があることから、一年を通じ、幅広い層の方に利用されています。約3800平方メートルの花菖蒲池に、約27000株の花菖蒲が植えられ、白や紫、黄色など、色とりどりの花が咲き誇ります。また、見ごろを迎えると、夜間はライトアップも行われ、昼間とは違う風情を楽しむことができます。Thank you.